多方丸の巻。もう二月以上も雨が降っておりません。これ以上続けば収穫にも差し響きましょう。殿、隣国の朝倉に不審な動きが。睨み合いが続く国境の町に密かに兵を集めているとの知らせが入っております。軍を起こされる前にこちらから動くべきかと。あのただならぬ様子、やはりあれこそ父上たちが隠されていることでは。陸奥、兵庫、やってもらいたいことがある。ただし家の者には知られるな。あの赤子だな。あやつが生きて貴様らに奪われた体を取り戻さんとしている。答えよ。やはり終わったか、兄貴。あっちゃー。でな、その商人のおっさんが言うには、その国はとにかく土地が豊かなんだって。このご時世にみんな白い飯を腹いっぱい食ってんだってや。な、すごいだろ。次はそこに決まりだな。がっぽり稼いでいいもんたらふく食うんだ。タイのお菓子だ焼きに干しあわびにまんじゅうに。まんじゅう、やわっこくて甘くてとびっきりうまい食いもんだよ。ま、楽しみにしときなって。あ、そういや前から気になってたんだけど、そのお守りの模様、そりゃ家紋だよな。兄貴の家のか。薬を使いました。
どのようなことでも答えるでしょう。父上から特別な命を申しつかっているな。何を命じられた？16年前に消えた赤子と3番を探せと。赤子だと？なぜ父上はその赤子を探す？それは答えよ。舌を噛み切ろうとしたようです。助からぬか？いえ、傷は浅くにとどまっております。薬で力が入らなかったのでしょう。父上、何をお考えですか？朝倉が不穏な動きを見せておる。それだけですか？父上、なぜ赤子などお探しになられているのです？それも10年以上も前の。母上が拝む首のない菩薩像、あれと関わりがあるのではありませんか？お答えください、父上。お前は知らずともよい。ですが。二度は言わぬ。なぜ生きていた？よくここが分かったな。幼少の頃は何かあるとこの場所へ。その度にこうして迎えに来た。いつだって。幼少の頃か。父上には今も私が幼子に見えるのだろう。だから戦にも出さぬし、隠し事もなさる。父上のあのような顔、初めて見たわ。赤子の剣とはそれほどの大事か。なんだ。お願いしました、どうかご慈悲を。オラたちを見捨ててください。えい、貴様ら離さぬか。手をどけねば。何事だ。多宝丸様。いえ、屋敷へ戻ろうとこの村を通りかかった折、この者たちが突然。どうかオラたちをお助けください。このままじゃ村の者みんな化け物に食われちまいます。化け物だと？渦潮？湖面にさざ波が立ったと思ったら突然渦潮に変わりやして、それで渦に引き寄せられてくと、まるで人の口みたいなもんが待ち構えとるんです。そいつが船ごと人を飲み込んじまうんで。もう何人も村の者が犠牲になっております。渦潮に人の口か。確かに魑魅魍魎の類だな。よかろう、私がその化け物を退治してくれる。多宝丸様、この者たちの話を信じるおつもりですか？余心は誠であったとしても、化け物退治など。この者たちの言葉に嘘はない。民が苦しんでいるのに放っておけと申すか。
いえ、そのような。化け物に臆したのなら、お前たちだけ帰ればよい。多宝丸様。お前たちも怖ければ来なくてよいぞ。ご冗談でございましょう。若が行くなら、地獄にだってついていく。どうした？それが、炉が動かねえんでさ。化け物だ！食われちまう！うろたえるな！砂を引け！どうした？そこでじっとしていては、こちらを食うことはかなわんぞ！カニだ！化け物ガニだ！なんと醜悪な姿よ！今すぐ叩き切ってくれる！バカ！あと数度疲れていたら船が持ちませんでした。やはり戦場での戦いはこちらが不利かと。どうする若、うん、若、恐れながらあやつも獲物を口で食らいまする。あらかじめ懐に火薬を忍ばせ、飲まれた際炸裂させるのです。外は固くとも内は脆い。必ずや化け物を殺せましょう。飲まれたものもろともな。化け物と心中か。俺たちがやる。死ぬと言ったのだぞ。死なない。俺たち兄弟は若を守るためにいる。死んだら若を守れない。だから死なない。若、見よこの景色を。山は緑が濃く、泉は水にあふれ、水田は稲で満ちている。これが醍醐の土地だ。だが私が生まれる前は違ったと聞く。水害によって稲は育たず、木の根を噛んで日々の飢えをしのぐほどだったと。それをここまで立て直したのは誰か。我が父醍醐景光だ。私はその息子多宝丸。化け物ごとき、この手で必ずや打ち果たしてみせよう。お前たちがすべきは死ぬことではない。私を信じる。ただそれだけでよい。若、はっ。あ、兵庫、私を担ぎ上げろ。早く。もっとだ、もっと高く。
皆を集めろ。これしか奴を撃つ手立てはない。たやすいことではないが、やってくれるな。化け物め、水門を開け。湖の脇にはいくつもの小さな湖が点在しておる。その一つを水門でつなげ、別の水門から水を抜けばこの通り。姿を現しおったな。今度こそ切ってくれる。お前たちは下がっていろ。来い、陸奥、兵庫。恐ろしい化け物を一方的に。すげえ。多宝丸様、俺たちの仇を取ってくだせ。ちくしょう化け物め、とっととくたまっちまえ。これまでだな。今楽にしてやる。お前は